はい、こんにちは。今日は木下さんに来てもらってます。防水防寒ですね、おすすめ3品番ということで防寒着ですね、おすすめしていきたいと思うんですけど、まずですね、防水と撥水、そういう商品があるんですけど、違い分かります？違い、防水と撥水の分からないそうですね、防水は、まあ、読んで字のごとく水を防ぐでしょ、撥水は水をはじくでしょ、そう。なので、まあ、生地自体にスペックの差はあるっていうのがまず前提にあって、さらに商品が防水の場合は水が中に入ってこないようにファスナーとかね、縫い目のところに裏から目張りをしてあるんですよ。目張りって、水が入ってこないように、はい、でそれが防水と撥水の大きな違いなんで、まあ、生地のスペックが違うっていうのももちろん前提としてあって、さらに商品の構造自体がですね、撥水と防水っていうのは違うっていうのがあるんです。はい、分かりました。分かりました。何となく、はい、OK ですじゃあまずですね、一番におすすめするのはこちら、ソーアの44403、もうだいぶ前からある、人気の商品になります。まず耐水圧がですね7000ミリということで、かなり高い耐水圧を誇っています。で裏がこういうトリコットのね仕様になってまして、中綿は非常に、薄めに入ってます。ポケットは、胸にファスナーポケットがあります。でこれが止水になってるんでね、水が入らないような構造になってます。でこちらにね反射がついてると、反射ついてます。じゃあちょっと木下さんに来てもらいましょう。はい、木下さんに来てもらいました。どうですか、気持ちは。あったかいですか。あったかいですね。すぐあったかくなる。軽いですか。軽いです。うん、いいですね。うん、ただストレッチが、まあ、ストレッチはないです。それはもうなかなかね、防寒着でストレッチっていうのは少ないんで、防水という機能がついてるんで、そこはちょっと勘弁していただきたいと。ポケットはね、ここファスナーで、ここはねファスナーじゃないんですよ。ね、だからそこはちょっと物を落とさないようにしていただきたいというところと、じゃあこのねフードもちょっと大きめのフードになってまして、もちろんこれはファスナーで取り外しができます。でこちらですね、反射テープついてまして、後ろも反射になってますで若干ね丈が長めですね、ブルゾンコートの間ぐらいのジャケットという丈になってますんで、気持ち長めでちょうどお尻が隠れるぐらいです。木下君身長163ぐらいですか、うん、ですね。でこれが M サイズでなってますんで、体重70キロぐらいで M でいきますね。はい、じゃあちょっと一周横向いてもらっていいですか。横はこんな感じで、これちょっと待って、横で丈見えるか。体がねこう若干長めになってます。はい、じゃあ色がね全部で5色ありまして、これはロイヤルブルーですね。でオレンジとネイビーとブラックとアーミー、全部で5色ですね。はい、おすすめの色は何ですか。ロイヤルブルーです。まあ、一番目立つしね、はい、この色がなかなかいい色ですね。はい、さらにですね、非常に値段が安いと、上代が8000円ぐらいなので、実売で4000円ぐらいですかね、なりますんで、非常にリーズナブルというところでおすすめでもあります。まあ、耐水圧が7000ミリということで、非常に、高い耐水圧を持った防水防寒です。ソーアの44403ですね。続きましてこちらですね、二丁堂の48050ですね。これ昔からあるやつで、もう20年ぐらいやってるんじゃないですかね。まあ僕はねこれおすすめということで今日ちょっと紹介させてもらうんですけど、特徴はですね、まず耐水圧が2000ミリ、先ほどのソファーにですね、若干って落ちるんですけど、糖質性が8000グラムありますんで、蒸れにくい。どうですか、蒸れにくいですか。確かに蒸れにくい。本当に？さっきのと違う？さっき違います。ああ、確かにあれちょっと生地がさっきの若干固めだったよね。そうですね。ソファーさんね、若干固めです。ソファーさんより若干値段が安いんで、その点この生地の差があるかもしれない。これ生地ちょっと柔らかいですもんね。柔らかいですよね。で何よりもですね、中綿がシンサレート使ってます。シンサレート知ってますか。聞いたことあります、うん、住友 3M のですね、高機能中綿ということで、ちょっとの量でかなり暖かくなるという、まあダウンと同じぐらいの保温力があると言われている商品になります。なので若干この商品は値段高めですけど、そんだけの価値はあるかなと思います。で、もちろんねフードもかなりでかい
短いやつですね。でここでね、あのフード調節できますので、ヘルメットかぶるときはランドセルと、ヘルメットかぶるときは、かぶないときはこういった形でここで調節できます。でもちろんね、ここがね二重になってるんで、風の通しを完全にシャットアウトですね。ポケットね、両方ついてまして、ここにも胸のポケットあると。もうちょっと一周回ってもいいですか。横の感じね、これちょっとブルゾンタイプなんで若干丈短いんですけど、コートのタイプもあります。こんな感じですね。はいはいはい、色は2色でティールグリーンとネイビーあります。であとコートタイプもあります。でさらにですね、この中のインナー、このベストがですね、取り外しができます。今日はちょっと暑いなって時は取り外して温度調節もできるという代物になってます。しかもこれファスナーでね、ちょっと欲しいんですか、ガサッと簡単に取れて、ここでボタンがね2つ止まってるんですけど、これも簡単に取れます。でこれでちょっと着てみますか。薄くなりました。はい、薄くなった。薄くなりました、うん、これをね取り外していただければ、日中はこれを取り外して、夜になったら着てですね、温度調節をできるという、そんな機能もついてます。違います、やっぱちょっと軽くなった、ちょっと涼しくなった。でもちろんね、あの透湿性もありますんで、蒸れにくい構造になってます。インナー、だけでですね、単独で着ることもできます。まあ、これでちょっとフラフラするのは若干恥ずかしいですけどね、ベスト取ってこれだけ着るとこんな感じになりますね。結構派手です。自重度の48050ですね。はい、はい、こちらですね、コーコスの A380 ですね。こちら一番おすすめと言っていいでしょう。防水防寒の中で今年ですね、おすすめということでやっております。何が違うかというとですね、防水なんでもちろん目張りをしている商品で、さらにですね、耐水圧が7000ミリ、そして糖質度が2000グラムと、蒸れにくい素材になってます。どうですか、蒸れます？蒸れない。蒸れない、はい、蒸れないよね。まあ2000なんでね、まあちょっとそれなりの糖質度かなと思うんですけど、で何をですね、中綿にサンバーナーというですね、吸湿発熱素材を使ってますんで、湿気、動いた時に出る汗を熱に変える綿になってます。なんとですね、発熱量はウールの 2.5 倍。ウールってね、スーツとかね、コートとかに使って、羊の毛から作る生地なんですけど、ウールは本当に呼吸して非常にいい素材なんですけども、それよりも 2.5 倍暖かくなると、かなり優れものの中綿を使ってます。8度ですね、高くなるということで、通常の中綿よりも暖かくなってると思うんですけど、どうですか。もう暑いです。暑い、暑い、さっきちょっと汗かいてたもんね。そうです、うん、ですよね。というかなり高スペックな商品になってます。さらにデザインもね、やっぱ今風の感じのこの色もいいですし、このポケットもね、アウトポケットになってます。若干ちっちゃいんで、実用性っていうところはどうかなっていう部分ありますけど、ポケットは胸と、あと腰ね、腰もありますね。あとこの反射ね、反射材がついてるポケット と、フードがどうでしょう、大きいですかね。はい、でこれもあの後ろで調節できるようになってますんで、非常にいいです。外生地もそんなにガリガリしてないよね。そうですね、うん、あ、ここにサンバーナ、サンバーナ見せちゃってください。サンバーナ、さらにですね、サンバーナはですね、消臭機能もありまして、なかなか防寒着ってさ、洗わないよね。ワンシーズンそのままで行っちゃうんで、どうしてもね、こう仕事するときに匂いっていうのは出てきてしまうんですけど、それを防ぐアンモニア臭と酢酸と、イソキチソ酸とノエナールと、汗の匂いとか、あとなんだ、カレー臭と、まあ、あらゆる匂いを消臭するという、これも優れものですね。いや、なかなか最近匂い問題って結構ね、あの取り上げられてますんで、いい中綿になってます。で色がこれはカーキと黒とネイビーの3色ありまして、おすすめの色なんですか。カーキ、やっぱね、この色かっこいいよね。黒のズボンに合うしね、はい、ちょっと一緒に巻きましょうか。こんな感じですね、はい、こんな感じですね、はい、あ、ここにね、サンバーナって書いてますね、はい、この炎っぽい、ね、感じ。これ定陣ですね、定陣、定陣の素材になってます。このポケットって何の、あ、結構デカめだね、はい、はい、いいですね。身長163の、ね、70キロということで、はい、
ココスの A3800 です、はい。おすすめ防水防寒3品番ということで木下君に来てもらいましたけど、どうですか、まあ、三者三様いろいろね特徴ありましたけど、うん、木下君的にはどれが一番いいですかね、防水防水ってことで、うん、防水防寒ってことで、やっぱ最後に来たサンバーナー、サンバーナー一番暑かったですか、一番暑かった、今日男性だからね、ね、本当ということでね、まあ、あの用途いろいろございますんで、金額とかね、スペックいろいろこう、うん、中で、ちょっと参考に なればなと思いますんで、はい、ぜひともですね防水防寒よろしくお願いします。お願いします。今回ご紹介した商品は動画説明欄にリンクを貼ってありますので、そちらからご購入できます。一度購入して、お試しいただければと思います。